拍が吹いても剥げない国産仏壇、輪島漆器仏壇店の永田幸喜でございます。これはですね、古いお仏具の引き取りでございます。使われなくなったお仏具ですね、なかなか供養に困ってですね、仏壇の中にいっぱい眠っていると思います。ぜひ当店にご相談くださいませ。これはちゃんとですね、お魂抜きをしてですね、ちゃんと供養しております。ぜひ皆様、よろしくお願い申し上げます。もちろん、お仏具の修理もしております。